おばあちゃんと一緒に歌を歌ったり、ありがとうと書いた折り鶴をプレゼントしたりする慰問活動を行っています。イエーイ。二つ目はエコ活動です。私たち赤木団は赤木山に赤木団の森というものを持っていて、そこで植林活動やゴミ拾いなどをするエコ活動をしています。イエーイ、エコ活動。そして三つ目は認知症の方への理解を皆さんに深めていただくため、メンバー全員認知症サポーターの資格を持っていて、認知症アンバサダーとして活動しています。イエーイ。はい、4つ目は群馬県の名産品や名産地の PR です。群馬のいちご、弥生姫や嬬恋高原キャベツ、温泉、そして世界遺産に登録された富岡製糸場や絹産業遺産群の PR もしています。はい、そんな活動が認められて、私たち赤木団はアイドルプラス群馬特使として、皆さんご存知の井森美幸さん、そして中山秀幸さんと一緒に群馬県を盛り上げています。皆さん今日はどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。それでは早速次の曲聴いてください。それでは聴いてください。ああ、空はどこまでも続くと言うけれど、それは嘘か本当か。片手に隠して抱きしめるから、
だけ誰も覚えたのです。永遠仕事ひいちぎるわ。どうしてこんなに迷って迷って行き着いたのに、こうやってここからすくってすくって叫んでるだけ。後悔も失敗も別に がありまして、で今そのガラス製品のことを春名グラスって言われます。この春名グラスが群馬県ふるさと伝統工芸品にも認定されてるんです。拍手、すごい、ね、であの中では体験とかもできるんですけど、さやきはプライベートでも、はい、あそうですね、おととしぐらいになるかな、春名グラスさんの中で、ま、万華鏡の手作り体験をさせていただきました。あのね、こうグサってグサってなんか刺されてる、何どうやったの、そうなんかねキラキラした液体がグサって刺さってて、液体型のやつね、そうそうそう、これがこうなんかニュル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 ってなるのを見て、またこうするとニュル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 っていう、そうそうそう、そういうのを作らせていただきました。どういうのなんでしょうか。気になる方はぜひね、あの簡単に作れるので気軽にぜひやってみていただけたら嬉しいですね。ねえ、なんかさっきさ、実はそうサホメル、そう
なんか万華鏡持ってた、ねえ、あれどうしたの？を購入しました。作ってない、作ってないの？そうではなく、そうなんです、あの実は、手作り体験キットでもあるんですけれども、うん、あのちょっとね、リブもあるし、ちょっと不器用で不安だなっていう顔をさせてくださったのか、スタッフさんがあの作るの手伝いましょうかって言って、手作りキットをですね、作って、あの見せてくださって、見せてくださって渡してくださったんですね。なるほど。なので、ちょっとあの万華鏡気になる方はですね、手作り体験もできるし、うん、あのプロの方というか、スタッフさんが作ってくださったのも買えるし、ちょっと行ってみてください。綺麗だったもんね。すごい綺麗だった。あの小さなお友達、万華鏡っていうのはね、中に宝石のようなね、キラキラしたものが入ってるのを見ることができるから、よかったらね、行ってみてください。あとユミちゃん、プライベートでも来てるって言ってたけど、何を見たんですか？世界一の吊るし飾りを見てきました。そう、あの鶴とか、あとは縁起物とかがあって、すごい迫力があって、うん、私も写真いっぱい撮ったので、うん、皆さんもよかったらぜひ写真撮ってきてください。すごいよね、数が13,565。おーね、で今からひとみちゃんと連携プレイします、はい、ひとみちゃん全長は 7.5m、 重量は280kg。ぜひ皆さん見てください、お願いします。覚えました、そう、あーちゃん数覚えられないからって聞いたんです。お昼食べながらね、一緒にやったんだよね。はい、でそして皆さんお昼結構パン食べてる方目立ちましたけど、私もさっきあのね、サイン会の時に皆さんそちらでね買ったパンを食べてて、美味しいっていう声が聞こえてきて、いいな、これ何食べてるのっていう風に聞いたんですけど、本当にね、あのあと残りもわずかだよなんていう風に言ってたんで、人気の本当美味しいパンが食べれますし、さらにあちらではイートインスペースがありまして、買ったパンをその場で食べられたりとか、あとはカフェもついてるので、飲み物とか、あとお料理も一緒に、美味しい焼きたてのパンと一緒に食べれます。さらにネット注文も行っているそうなんで、今ねコロナ禍っぽいんですよ、皆さん、なんでお家にも届けてくれるので、ぜひね食べてみてください。はい、さあというわけで、今パンにやっとつながったということで、次の曲は赤毛団にパンの曲があるんです。パンの曲、うん、そうなんです、パンの曲があるんで、次の曲はぜひ披露したいなと思いますが、ゆなちゃん振り付けお願いしてもいいですか？はい、じゃあ皆さん両手を出してもらってですね、一緒にできる振り付けがあるので、私たちの真似をして今から一緒にやってください。できますよ、せーの、左右クロスチョンチョン、下下チョンチョン、で回してわっしょい。難しいね、難しい、もう一回やっていきますか？もう一回、じゃあもう一回ゆっくりやってみましょう。いきますよ、せーの、左右クロスチョンチョン、下下ちょんちょん、回してわっしょい。ありがとうございます。ぜひ皆さん、なんとなくでいいので一緒にやってみてください。それでは盛り上がっていきましょう。パンとティラミス、男のローマン、うん、みんな真似してね。いくよ、せーの、左右クロスチョンチョン、下下チョンチョン、回してわっしょい。左右クロスチョンチョン、下下チョンチョン、回してわっしょい。パンティラパンパンとキラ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 コール、いつも狙われちゃう私ってからかわれてるのかな。パンティラビーム、夢のお昼休み、妖精がいらん登るミニスカートをちょっと覗くハワンダフタイ、恥じらう姿、レンタルあの子にボンゴかわいすぎて花火、左右クロス
らいましたか。ありがとうございます。それでは聞いてください。青い空を望むなら。青い空を望むなら、泣いても泣いてもすまないから、最愛の君の笑顔を守るためなら、私は戦う。愛する人とただ平穏にそう思ってた。でも僕が世界を救う役割を持って選ばれ、君の未来を照らすんだとしたら、僕は
ございます。嬉しいですね。ありがとうございます。さあここからはチビーズのメンバーも来ました。前どうぞどうぞ。かなちゃんどうぞ。よいしょ。じゃあまだちょっと時間があるからみんなの一人一人の自己紹介をここでしちゃいましょう。ここでせっかくみんな来たから、うん、じゃあ向こうから行こう。さわ、はい、ちゃんから。はい、さわめること小杉さわです。万華鏡大好きです。よろしくお願いします。さわめるさわめる。はい、小学5年生のひーちゃんこと竹井ひとみです。よろしくお願いします。ひーちゃん。はい、まひちゃんことさわとめまひろです。アニメが大好きです。よろしくお願いします。まひちゃん。はい、マッタンことアムナマミです。よろしくお願いします。マッタン。はい、視覚障害者で障害者1級佐伯こと加藤彩香です。よろしくお願いします。佐伯。はい、皆さんこんにちは。20歳のゆなぴこと宮本ゆなです。よろしくお願いします。ゆなみ、あ、ゆみちゃんじゃなかった。ゆなちゃん悲しいです。ゆなちゃんゆなちゃん。イエーイ。あとでディズニーランド行こうね。5分になっちゃうね。小学3年生のめいめいです。よろしくお願いします。めいめい。小学4年生のかなでです。よろしくお願いします。かなちゃん。はい、あーちゃんこと磯日彩香です。私はほんとつい最近お母さんとお父さんが新東村にやってきてブドウを食べました。はい、ピオーネというねブドウを食べたのでちょっともうやってるかわかんないんですけど、帰りに新東村といえばブドウです。ぜひ食べてってください。ありがとうございます。あーちゃん。はい、こう見えても小学6年生のゆみみこと七瀬ゆみです。よろしくお願いします。ゆみちゃん。はい、アンです。よろしくお願いします。アンちゃん。さあというわけでこのメンバーでお送りしてまいりましたが、残りラスト1曲です。あ、TT のポーズする。そう、 TT のポーズすることになったんです。悲しい時は皆さんちょっと T のポーズしてもらっていいですか。声が出せないからこれでお願いします。あ、出しちゃダメ、出しちゃダメ。いい声ですね、いい声ですね。さあというわけで最後の曲はこのメンバーで一緒にやりたいと思います。イエーイ。皆さんタオル持ってますか。持ってますか。持ってない人は手をぐるぐる回して一緒に盛り上がってください。ではメンバーを位置につきましょう。今日のタオル戦争はどうなるでしょうか。え、どうなるでしょうか。タオル戦争。タオル戦争。では行くか、こっちか。よし、それではラストの曲聴いてください。メロンソーダにカオヨンさん。 OK、 皆さんクラップお願い。せーの、はいはい。I'm not afraid to die.
わけで改めまして皆さん今日は本当にありがとうございました。はい、この後は、グッズ販売を行います。私たちのグッズ、タオルや T シャツ、そして CD、ブロマイドなどございます。あとチェキや撮影のチケットも持っておりますので、皆さんぜひお買い求めください。そしてサインの方も書かせていただきますので、詳しくは物販までいらっしゃって聞いてください。お願いします。そしてひとみちゃん、赤木団は SNS とかやってるね。はい、赤木団はブログ、ツイッター、ホームページ、インスタグラム、YouTube もやっているので、皆さんぜひチェックしてみてください。よろしくお願いします。サイ、サイが一番強かったです。サイ、サイ、動物のサイしか残んないで帰ったんですけど、そっちのサイですね、今日のね。はい、そして今あの、ま、GoTo トラベルとかもやってますよね。料金の 35% オフで、今度クーポン 15% になるので、わー、すごい詳しい。そう、ま、新都会もそうなんですけど、下に下っていくと伊香保温泉とかもありますから、はい、ぜひね、この期間にぜひ群馬県内旅行してみてください。よろしくお願いします。お願いします。それでは最後一緒に赤城山を作ってください。赤城団でしたで上に上げてね。準備はいい？ OK、 いくよ。群馬県から笑顔発信、赤城団で。